多分イノシシが掘ったんだろあう。分からんけど。もう開けてくるわ。ー眩しい。一段と道は良くなったな。なんかチェーンがあるね。チェーンがある。なんかあの時には下ろしてあるんですよ。あ、なんか全然普通の道に思えてきた。鍋の横に貼っつく。あ、そうなん。すぐ混ぜるとやばいで。端にくっついたら焦げると思う。具も入れといた方がいいかな、このパンが。入れときゃいいんじゃないんか。ネギは最後に。これ気付けてあれで人に出してもらっちゃったら伸びるかもしれない。いや、もう多分大丈夫じゃん。多分食えると思う。ここ動かんでいいですね。汗が。やっぱたまにはこういうのもいいだろう。急ぐ必要はないけどな。
焼き目をつけてみて。全然焼ける気配ないけどあ、焼けるのかな。ちょっと紫っぽくなったんですよ。ああ、紫色になったな。焼き目をつけおる。あ、もういいだな。なんかええ感じになったんでええ感じになった。ちょっとここだけ微妙に焼けてああ、いいんじゃない。なんかちょっと使ってる感が、